皆さんこんにちは。滋賀高原ビールの佐藤です。お気に入りのビールって言われるとものすごく悩むっていうか、本当に世界中に美味しいビールがたくさんあるんですけど、たまたま冷蔵庫の中にあったのも含めて、今日選んだのはこのビールです。ロシアンリバーのサプリケーションっていうビールですね。ブラウンエールを、ピノノワールの樽で熟成させてチェリーを加えたサワービールです。飲んでみます。あんまりテイスティングコメントとか得意じゃないんで、とにかく美味しいって言っておきます。僕はやっぱりこういう食事と合うビールっていうのはすごく好きで、ロシアンリバーのビールはですね、こういうものにしろ IPA にしろすごくやっぱりそういった意味ではいろんなシーンで飲めるなと。でシガ高原ビールもずっと自分たちが飲みたい、ビール、それも最良の食中酒っていうのをコンセプトにやってるんですけど、ロシアンリバーっていうのはそういう意味では僕らとすごく近い部分があるんじゃないかなと思ってます。多分10年以上前に一度ブルワリーを訪ねて、でヘッドブルワーで創業者のビニーとも話ができたんですけれども、本当にクリーンな IPA を作ると同時にですね、こういうビールに代表されるようなバレルエイジのサワービールっていうのを本当に早い段階からやってきていて、素晴らしいなと思ってます。で僕らもなんていうんですかね、IPA はずっと、創業からやってきてるんですけれども、バレルエイジの、山伏で山伏のシリーズの中でもバレルエイジにトライを始めてもう多分10年ぐらいになりますか。でその中で、だんだんサワー系のものも順にリリースできるようになってきていて、たまたまチェリー使ったものなんかもですね、今タンクの中で、熟成中です。決して真似するわけではないですけども、さっきも言ったように食事と合うで、やっぱり多様性のある面白いもの、これから出していきたいなという自分たちの気持ちも込めてこのビールを選ばせていただきました。尊敬するブルワーってのもなかなか難しい質問ですね。本当に国内外いろんなブルワーの人たちと出会ってですね、常にいろんな刺激を受けてきたんですけど、でもこの質問をもらった時にですね、一番最初に頭に浮かんだのがやっぱりヘア・オブ・ザ・ドッグのアランですね。彼とは、うちのブルワリー、それからポートランドの彼のブルワリーで、何度もコラボをしてきまして、多分5回ぐらいかな、一緒に作りました。でそういった意味では本当に親しくさせてもらってる、ブルワーなんですけれども、僕よりはるかに先輩でホームブルから自分の会社を作ってもう20年以上で、世界的にもものすごく高い評価を受けているブルワーです。でヘアオブドッグっていうとですね、やっぱりそのハイアルコールのどっしりとしたボディのあるビールっていうのが多分特徴で、そういった意味では僕らとは必ずしもスタイルが一緒ではありません。でも本当に彼らが作る他にはないで、熟成すればするほど良くなる個性あるビールたち、それは本当に素晴らしいですし、でそれを生み出すアランの本当に妥協ない、でもなんかちょっと緩い姿勢っていうのはいつもすごいなと思ってます。で彼らの本当にブルワリーっていうのはあんなに有名なのにもうびっくりするぐらい小さくて、仕込み窯なんてのは本当にバスタブぐらいのサイズなんですね。でそこでアランが仕込みも本当に1週間に1遍とかしかしないんですけど、その代わり仕込みの日は24時間ぶっ通しで仕込むみたいなスタイル、多分今でもそうだと思います。でそれ以外の日はですね、本当に自分の時間を楽しんだり家族との時間を楽しんだり、ステンドグラスとか自分の趣味を習ったりですね、本当に人生を楽しみながらビールを作っている、そういう本当に彼の人間性生き方も含めて大好きなブルワリーです。音楽はですね、多分かなり好きな方だと思います。
自分らでもこのスノーモンキービアライブっていうイベントを毎年やってたりするんですけれども、本当に仕込みの時から仕事を終えて部屋でリラックスする時まで、一日中いろんな音楽を聴いています。どんな音楽が好きかって言われるのが一番難しくてですね、多分僕を知ってる人だったらご存知だと思うんですけれども、古いのから新しいのまで本当にジャンルもかなりめちゃくちゃで、相当雑食です。でここ数年はですねレコードをまた聴くようになりまして、特に原宿にあるですねビッグラブレコーズさんっていうところの影響が大きいです。ビッグラブレコーズさんっていうのはもう本当に十数年来お世話になってる、レコード屋さんで、お世話になってるっていうのはレコード屋さんなんですが、志賀高原ビールが常時樽生23種類、オンタップになっているすごい素敵な店です。でそこの中さんっていうオーナーの方にですねかなり影響されて、特に最近なんか頻度上がってるような気がするけれども、彼のおすすめを中心に新しいものを見つけることが多いです。これがちょうど昨日届いたレコードで多分今一番お気に入りなんですけど、カーシートヘッドレストってバンド、こんなのも含めてすごく音楽は楽しんでます。今の音楽の話ともちょっと通じるんですけども、学生時代バンドをやってたりしました。で楽器はですねサックスを吹いてました。で大学時代はなんていうんですかね70年代80年代ぐらいの R&B のコピーバンドみたいな感じだったんですけれども、実は僕の初めての海外旅行っていうのが当時そのバンドでですねバブルだったんですよね。学生主催の、船旅っていうのがありまして、その船のバンドとして雇われてグアムに行ったのが最初でした。本当にもうそんな真剣にやってたのは大学の時ぐらいで、社会人になってからだんだん吹く機会も減って、最近はもう本当に楽器も触れてないような状況なんですけれども、また時間ができてみんなと音楽やれたらなというふうには思ってます。次はコラボについてなんかずっといい質問が続いてなかなか答えるのが難しいんですけれども、僕ら多分2009年だったかなノルウェーのヌグネ、それからモントリオールのデュドゥシエルとコラボをさせてもらったのが多分最初の方だと思います。以来本当にたくさんのいい縁に恵まれてですね、多分海外のブルワリーと10社以上かな、国内も多分4、5社やらせてもらってます。でコラボっていうとそれだけでですねなんかちょっとこう話題性もあるしなんか結構気軽にやるものみたいな雰囲気も最近はするんですけど、僕らは結構コラボってすごいいつも真剣に考えていてできることだったら自分たちだけじゃできないもの、他から吸収できるものを吸収したいみたいな部分ものすごく大事に思ってまして、毎回楽しむと同時に結構苦しんでます。でそんな中選べということなんでちょっと持ってきたのがこの2本、これ両方ともですねスノーモンキービアライブの確か2017かな、3年前ぐらいにその年は結構すごくて、ヘア・オブ・ザ・ドッグ、ジェスター・キング、オックスボウ、ジャイガンティックと4社が来てくれた年なんですけれども、その4社それぞれとコラボしました。でさっきも言ったようにやっぱりこうただ単に一緒に作りましたっていうだけじゃなくて、何かコラボならではのものをしなきゃっていうことで必死に考えた末にこの年初めて僕らもやったのが日本酒の杉樽を使ったビールですね。
最初に作ったのがこれジャイガンティックとの鏡開きっていう IPA。 今思うとですね、僕らにとっては初めてのヘイジー IPA でもあったんですけれども、日本酒の杉樽のフレーバーも加わって、もう多分いまだにこのビール飲みたい、もう一回作ってくれって言われることがすごく多いビールが出来上がりました。で、その後作って、これ多分今年やっとリリースできたんですけど、シダー高原っていう、オックスボウ、ジェスターキングと志賀高原ビールの3社コラボで作ったビールです。このジャイガンティックとの鏡開きで使った樽をもう一度使ったこちらのバレルエイジのファームハウスエールなんですけれども、2回目の杉樽っていうのもあえて意味がありまして、樽のフレーバーってやっぱ1回目ものすごく強いんですよね。でそれだとちょっとやっぱり繊細なビールにはですねちょっと強すぎるかなっていうのもあって、最初、これで強いところを使って、でその後こちらにっていうもともとの意図だったんですけれども、実際は仕上がってみるまでどんな風になるかちょっと結構ドキドキでした。でも上がってみるとものすごく美味しいものになったんじゃないかなと思ってます。というわけでどちらもですねやっぱり自分たちだけでは生まれなかったビールだし、どちらも多分かなり、面白いものに仕上がったっていう意味ではこの2つのコラボ合計3社とのコラボはものすごく思い出に残ってます。でそれ以外にもやっぱり本当に例えば富士桜さんと作った掟破りとかですね、本当に自分たちだけじゃ成し得なかった本当に他の人はこういうふうにやるんだなっていうふうに勉強になったのが本当に多いんで今後もですね、コラボに関しては真剣に取り組んでいきたいなというふうに思ってます。今回の、新型コロナの件で本当に皆さんもそうでしょうし、僕らにとってもなかなか厳しい、試練の時だと思ってます。でここからすぐに回復するとも思えないし、結構長い付き合いになるかなと。でそんな時やっぱりついつい愚痴を言いたくなったり何かに対して文句を言いたくなったりしがちだと思うんですけれども、そういうネガティブなことって多分あんまりプラスにはならないかなと。でとはいえ状況を大きく変える力はないわけですけれども、やっぱり自分たちができること、僕らの場合はビールや日本酒を作ってですねそれを飲んでもらうことしかできないんですけれども、できることを少しずつやって、先につなげていくしかないかなということを考えてます。さっきコラボの話をしましたけれども、向こう数ヶ月のうちに僕ら新しいコラボを3つリリースする予定になってたり、その他このどうでしょう、コロナでなかなか仕込みができないっていう状況を逆に生かしてですね普段できないビール作ってみたりしてます。というわけでやっぱり僕ら新しいビールをどんどん提案したりしながらですね、もちろん定番ももちろんすごく大事なんでぜひ一緒に飲んでほしいんですけれども、ビールを通じて皆さんにちょっとでも笑顔になってもらえたらいいなと。志賀高原ビールうんざりするほどビール提案してくるって嫌がられるぐらいにやっていきたいなというふうに思ってます。僕らにできることはビールを飲んでもらうこと、皆さんに苦い人生を。乾杯。